皆さん、こんにちは。漫画家の新本慎です。です。よろしくお願いします。ということで、今日はですね、またコメント欄に多い皆さんのお悩みについて答えていきたいと思います。それがですね、2人以上のキャラを描くときの構図にいつもすごく悩みますと。で、どうやって考えてるかよかったら教えてくださいというお悩みです。まあわかるよ。2人以上か。1人はさ、まあみんな描ける人結構多いと思うし、まあ自分なりにポーズを工夫したりとかさ、入れ方工夫したりできるじゃない。でも2人になった瞬間さ、なんかワンパターンになっちゃうってことは多々あると思うんだよね。ただのだから立ち絵しかないみたいな。そう、ただ2人が立ってるイラストが、まあ初心者の人は一番あるかなと思うんだよね。なので、私が今日は自分の中であんまり構図について詳しく考えたりはしてないんだけど、よくよく考えたら私少女漫画家で、めちゃくちゃ2人のイラストとか描いてる。基本的にはやっぱ男女で描かなきゃいけない。そうなの。だから今日は私が今まで描いてきた複数人のイラストの実例をもとに、こんなパターンがあるよというのを全部で10パターン紹介したいと思います。めっちゃ紹介してくれるやん。で、実例もいっぱい出すから、今日はいっぱいみんな参考になる画像があると思うので、よかったらぜひ最後まで見てください。じゃあ、まずは、正面パターンです。要は、体の向きが2人とも正面を向いてるっていう。まあ、一番最初に描きやすい構図じゃないかなと思います。で、ただ描くと、本当につまらない絵になってしまうので、直立の2人を。確かにね。まあ、どういう風にして見せていくかっていうのを実例で見せたいと思います。例えば、これ。これはもう本当に2人が真正面を向いてるパターンで、左側の、うっちゃんはもはやもう何のポーズも決めてないです。ただ横の右のさっきゅんにサングラスを持ち上げさせることで、あと顔の向きをちょっと顎を上げさせることで、まあ少しだけ動きを出してる。ただもうすごくシンプルな、絵になっております。確かにね。で、ポイントとしてはね、本当に全体的に動きがないの。その分ね、洋服とかをこだわった方がいいかなと思います。小物に力を加えることで、そう。よく見せる。逆に言えばシンプルな分ね、洋服とかが映えたりするし、ここのプリントとかがすごく見えやすいようなデザインになってるの。確かに。なので洋服に力を入れるといいんじゃないかなと思います。で、例えばこれがゾロとルフィ描いたイラストだけど、まあこれも2人とも本当に正面を体向けてるんだけども、ポーズをあえて2人を変えることで、まあ動きを出してる。なんか組と腕組みみたいな。そう、つまらなくさせてないっていうイメージです。これは完全にだからゾロが下、ルフィの上が手っていう、もう完全にポーズを変えてる、意識的に。っていう感じ。で、これ男女の場合、これも2人が正面を向いてるんだけども、ただ直立させるんじゃなくて、この場合身長差もあるから、首をかしげさせる。なんか、これだけだと寂しいけど、首をコクってさせることで、絵に動きが出るから、確かに。まあ男女の場合なんかお互いの首をお互いに寄せさせるみたいなことが、するだけで、今このポーズつけてるけど、ポーズとかかけなくて直立でも首を変えるだけでも、ちょっと動きが出るんじゃないかなって思います。で、これとかは、顔をドアップにした例なんだけど、あえて2人の顔も思いっきりくっつけることで、で、なんかほっぺにこれなんか文字をね、まあ書いたりすることで、一つ絵として見せてるっていう感じ。はい、これは全身が入ったパターンのイメージです。なんか立ちだと結構上半身で切れちゃうことがあるけど、全身入れる場合だと、まあこんなイメージだよっていうの一つ。まあこれもさっき言ったのと同じで、正面向きなんだけど、あえてもう首を傾けさせる。っていうので、寂しさを出さなかったり、今までのを見てきてもらってわかると思うんだけど、体の一部をどこかしら触れさせる。ことで、2人のイラストのワクワク感や密着感があることでドキドキ感とか、なんかいろいろそういうのが出せると思うので、2人の空間を開けちゃうんじゃなくて、あえて2人をくっつけさせるっていうのがね、いいかなと思います。なるほどね。これなんかもうすごい大人数になったパターンです。で、漏れなく全員がもう正面向きっていうパターンがあったので。これのポイントとしては、やっぱり全員のポーズを変えるってことが大事かな。確かに全員違うわ。で、そのキャラ性を理解してあげるっていうこと。例えばこれの場合、一番こっちの左側にいる真央くんはやる気がないキャラだから、ぼーっとしてるような。チコちゃんが手を引っ張ってあげてる。なるほどね。で、真ん中のこのまこちゃんとかは、なんかクール女子キャラっていうのかな、近と。だから、あえてもうグーとかしないでポッケに手つけてる。で、チカくんは元気男子キャラだから、横の神崎先輩とかに肩組んだり、自分もグーポーズをしてるっていう。で、神崎先生もどっちかとクールキャラでやる気がないから、自分はそのポーズは決めない。ちょっと嫌だみたいな。ちょっとだるそうな感じ。で、小春は神崎先輩のことが好きだし、まあなんか元気キャラだから、超笑顔でグーポーズしてるっていう、そのキャラ性を理解したポーズをしてあげることっていうのがすごく大事だし、見てる人が絶対楽しくなる。
確かにキャラを知ってる人たちが見ればね。そうそうそうよりねそう。なので、まあそういうキャラの性格を踏まえた上でポーズは考えてあげてください。で、いっぱい書いたり、これが全員がただの直立だと寂しいから、ポーズをちょっとずつ変えてあげるっていうのを意識してください。これすごいわ。じゃあ次のパターンいきたいと思います。はい。次は、同じ方向を2人で向くパターン。これね。まあ、前習いみたいなことね。まあそういうこと、まあ書きやすいじゃない。これって何がいいって、片側の向き書けたら、それを繰り返せばいいから。確かに。要はイメージとしてはみんな書きやすいと思うんだよね。いろんな体の角度書かなくて済むじゃん。確かに。こっち向いたらこっち向き書けばいいだけだよ。そうなのよ。で、じゃあ作例見せていきたいと思います。はい、例えばこれです。まあ同じ方向2人が向いてる。で、もう一個あって、例えばこれ。これは両方とも、男の子の方が背が高いよね。だから、女の子を手前に置いて、男の子の顎を女の子のもはや頭に若干乗っけるイメージ。ああ、ほんとだ。そういう風にしてあげることで、こう密着感も増すし、まあ、絵としても、まあ、その子のキャラ同士、例えばこの、ドキドキ系だったらこういう感じで女の子の顔照れさせてわーみたいにできるし、別になんかドキドキ系じゃなくてちょっと重いんですけどみたいな雰囲気だとこういう雰囲気でキャラ性を出せるので、まあそういう使い方でぜひ身長差がある場合は身長差の低い方を前に置いたパターンです。じゃあ次、この身長差の高い方を前に置いたパターン。本当だ。こうすると、まあラブラブな系だとやっぱ女の子が後ろからハグをするみたいなイメージだから、ちょっと男の子の肩あたりに女の子の顎を乗っけた、上げるイメージにすると密着感も増すし、いい感じになると思う。これとかも同じ感じです。本当だ。これとか二人が座ってるから、女の子がちょっと後ろから来ても顔の高さに大きな差は出ない。男の子が座ってて、女の子が膝立ちしてればいい感じになると思います。ちょっとそういう二人の立ち位置で顎の高さを意識してあげてください。何よりもやっぱ楽しくするには密着感を出してあげることがいいと思う。で、これとかは3人パターン。本当だ。もはや難しいことを考えず、ただこう、なんていうの、電車ごっこしてるようなぐらいの気持ちで描いてあげる。ただやっぱ男子とかワイワイ系のイラストでもやっぱ密着感増してあげることによって、まあ楽しいかなと思います。これとか全身描いた。呪術廻戦のね、3色マーカーチャレンジでやったキャラだけど、こういう風に全員が同じ方向に向かって走ってるみたいなのも、同じ向きパターンになるから、こう全身とか描くんだったら、全員が同じ方向に向かって歩いてる、同じ方向に向かって走ってるみたいのを出してあげると、動きが出て楽しいんじゃないかなと思います。これとかも4人パターン。これも完全にほんと電車ごっこパターンだよね。確かに。これは多分背の順で並んでるんじゃないかな。そういうこともできるわけか。そういう楽しさも、あえて背が高い低い高いにして、こう、なんか波を出すことも楽しいし、まあ徐々に背の順にするとかは、まあ自分の好みかな。じゃあ次のパターンいきたいと思います。じゃあ次は逆に、二人が向かい合うパターンです。まあ逆に言うとさっきのは同じ方向だけかければよかったけど、次は両側の方向をかけなくちゃいけないっていうので、ちょっとグレードは上がってしまう。反対側の方をかけないといけない。そうなんだよね。ただ今の時代デジタルで書く人は画面を反転すればいいだけだから。なるほどね。自分が書きづらい向きの方は反転して書けばいいから。デジタルの人はね。まあこれは結構バリエーションいろいろ出せるパターンかなとは思います。こんな感じで。まあ男女の場合、これはこう女の子のが上に行ってるって、まあハグするがこのパターンに当てはまるんだよね。まあ似たような感じでこんな感じとか。これはやっぱ新本先生はマジプロ級にうまいはずだよね。少女漫画。まあハグだからね。ハグだから。まあ要はこれの場合は結構顔の高さを同じ位置に描いてる。要は本当に女の子がもうかなり上の位置に来てるってイメージです。例えば次はこれもう本当に少女漫画でいいけど、こう顔を近づけてキスしちゃうかもみたいな雰囲気のイラスト。これは完全に2人が向かい合いパターンで、真横の体をもう描くっていう感じ。で、顔も横顔みたいな。ただやっぱこう身長差とかを出してあげたり、体の一部をこう触れさせることとかで絵に動きが出るから、まあそういうところだね。ただこう直立でこういう風にただならない、向かい合ってるにならないように動きを出してあげるっていう意識を。めっちゃ少女漫画のワンシーンだこれ。してください。例えばこれとかは、こう、二人が向かい合ってるけど、顔はこっちを向いてるっていうパターンで、さらにこう嫌がってるパターンね。そうするときは、こう相手の顎とかに、こう手をこうグッと開いて、やめてよみたいな感じを出せたりする。これはまた女の子が上のパターンだね。まあね、とにかくこう顔の高さは二人がどういう感じでそこにいるか、立ってるか、座ってるかみたいなのをイメージして決めてあげるといいと思います。っていう感じです。じゃあ次のパターンいきたいと思います。
じゃあ今度はさらにこれの応用で、これ背中合わせパターン。あー、ちょっとこういうやつね。そうそう。でも、これはさっきの向かい合いパターンの真逆。要は、よく反対向いてる二人を描けばいい。ちょっとなんかかっこいい感じのイメージ。あ、そうだね、本当に。こんな感じです。まあ、これなんか本当にシンプルな向かい合わせパターンなんだけど、強いて意識したところっていうと、こっち側の子はこう首を上げて煽ってて、まあ、こっち側の子はこう首を下げてちょっと上目遣いで合ってるっていう、ここでだけ違いを出してるって感じ。あとはもう本当に一緒。まあ、双子みたいなイメージの場合はもうあえて完全に同じに書いちゃうっていうのも一つの手ではあるかなと思います。これとかはよくあるパターンで、これはりんちゃんとれんくん書いてるんだけど、背中を合わせてこう、イエーイなんて言えばいいの？なんか背中合わせてこう足とか広げて、イワハーイみたいな。マリオとルイージ。あ、そうそう。だから仲良しキャラみたいのを書くときとかに、このポーズはすごく使いやすくて、私もしょっちゅう使うパターンなんだけど、まあそんな感じで背中合わせパターン考えてみてください。あとこれなんか全身座ってるパターンだとこんな感じ。まあこれなんか、こうファッション系のイラスト描くときとかは座らせると足元まで全部入るし、まあなんかこう、二人を比較するときに、なんか向かい合わせパターンよりも比較というイラストが描きやすいんじゃないかなと思ってる。この二人のファッションの違いを出したりとか、こう、S 君がさっき言ったけど、ちょっとかっこいい感じとかも出るんだよね、背中合わせイラストって。だからそのちょっとかっこいい、お前に背中を預けるじゃないけど、ちょっとかっこいい雰囲気とか出したいときとかにおすすめのポーズかなと思います。これとかもそうです。これは3人での背中合わせパターンのイメージ。まあ、さらにカメラがちょっと上からにあるから、俯瞰になってはいるんだけども、こう3人で背中合わせるときは、こう、なんて言えばいいの？各自、こう、角度がちょっとずつずれていくっていう感じで、難しくはあるけど、まあ、3人でこう、背中を合わせることによって、かっこよさみたいなのが出るよね。これは呪術廻戦の先輩キャラだけどね。という感じです。じゃあ次、もう一個。まあこれもオーソドックスで初心者の人がやりやすいパターンの一つ。寝転がりパターンってやつです。なるほど。これは本当にこう寝転がってる二人を描く。要はこの寝転がってる人の入れ方っていうのは、まあどういう入れ方でもいいんだけど、あえて絵に動きをすごく出すなら同じ向きで二人を寝転がすよりは、上下でも思いっきり入れちゃった方が思い切った構図が出せるかなとは思います。まあ例えばこれとか。わかりやすく。もう上から下からって入れてるパターンで、まあどっちから見ても OK みたいなイラスト。なるほどね。例えばこれとか複数人になると、こう4人とかだともう1、2、3、4で、ここ角度から各これ私4人寝転がりの場合よくやるんだけど、このパターンはもうどの角度から見てもいいし、もう構図もすごく決めやすいシンプルで。なるほどね。っていうイメージです。で、例えばだけど、こう、一人が上向き、一人が逆、お腹を下にしてでもいい。そういうことね。だからちょっと難しいんだけどね、どっちの方が描きやすいかはその人次第ではあるんだけど。確かに。両方描けないと描けないもんね、この。そう。だけど、まあこういうパターンはより寝転がってる感が伝わりやすいから、面白いし可愛いかなと思います。あと、こう横から切り取るパターンもある。なるほどね。これはちょっと斜め上から寝転がってる二人をイメージして描いたイラスト。ちょっと難しくなる。ちょっと難しくなる。あとこれ真横パターンもある。こっちの方がまだ。真横から寝転がってる二人を描いたイラストっていう感じです。まあこれはもうとにかく楽しいイラストになるし、まあこう自分の描ける画力の範囲内でいろんな寝転がりを表現できるんじゃないかなと思うので、ネタに詰まった時1個取っとくといいんじゃないかなと思う。私も大抵ネタ切れになった時にこの寝転がりパターンが出てくる。ネタ切れの時出てくる。はい、次はですね、これも本当にネタ切れの時にやる卑怯な手のパターンなんだけど、枠付けパターンっていうのがあります。もう完全なる正面とか同じ向きしか描きたくないネタ切れの時にやるんだけど、まあどういうことかっていうと、こういうイメージです。要は同じ背景に同じように人物を入れるっていう。ただそれを繰り返すことで、一種のアート的に見せるっていう、そういう、ちょっと卑怯な私のやってるやり方なんですけど、ただ見せ方によっては可愛くもなります。本当だ。例えばこれは全員が朝のモーニングルーティンじゃないけど、歯ブラシをしているところみたいのをこう切り取ってるイメージのイラストです。まあこうやって並べることによって可愛くなったり。確かに。ちょっとおしゃれ。そうそう。あと例えばこう、ブロマイド風みたいな感じで、各キャラこう決まったもうさ、平等なキャラみたいな。だから一人が主人公とかでもう全員が主人公みたいなイメージの時っていうのは、まあ、こういう見せ方っていうのもあるかなと思います。ネタに困った時に超おすすめ。じゃあ
次、難しいかなとは思うんだけども、よく見るなっていう、絵が上手くなってきた人たちでよく見るなというパターンが、徐々に大きいから小さくなっていくパターンです。延期みたいなこと？延期を出すパターンです。まあ実例見てください。わかりやすいとこんな感じ。手前に人物がいて、奥に人物がいる。この場合見せたいのはもう確実にどっちかと手前の人物にはなってくるので、奥の人物は若干おまけに近くはなってくるので、自分の中でキャラの優先度を決める必要が出てくるんだよね。今までのって結構キャラ平等だったの、扱いが。同じ大きさで全部入ってきてて、キャラの中での優先度がなかったんだけど、今回は明らかにキャラの優先度を自分で決める必要が先にある。例えばこれとか。こっちをね、見せた。これは明らかに手前の子が主人公で奥に行くにつれて、全員が大事ではあるんだけど、ちょっと脇感が出てくるっていうイメージ。例えばこれ。でもこれなんかはどこが主人公かというと、手前の一君はもうかなり切れてるから、奥のこの清が主人公なのかなみたいな気持ちもあるけど、要はこれはもう、みんなでワイワイ撮ってるかみたいな雰囲気を出したかった。なるほどね。っていう見せ方はいろいろあるんだけども、ちょっと自分の中で事前に意識して決めておかなきゃいけない。立ち位置をね、決めておかなきゃいけないのが、この徐々に小さくパターンかなとは思うけど、うまく使えたらかなりの、オリジナリティのあるいい絵が描けるんじゃないかなとは思う。ただ難しいから私もあんまやらない。なるほどね。私はどっちかというとみんなが平等に入ってるパターンが好きなんだよね。全キャラ平等だからね。そう。じゃあ次は、体の向きバラバラパターン。なるほど。これ確かに難しいかも。そうだよね。で、今まではさ、向きを意識して、同じ方向、背中合わせとか、向かい合いとかさ、そういう風にあって、今回はもうあえて体の向きはバラバラ。で、なるって結構自分の中でいろいろひねっていかなきゃいけなくなってくる。確かにもう事前に決めておかなきゃいけないもんね。そう。これ書くって。そういう感じになってきます。これとかこんな感じです。これはもうシンディちゃんの回がどっちかとほぼ正面な感じ。で、エース君が横向いてるっていうイメージ。もう、このパターンってのは無限に表現ができるから、どういう風に見せるかその人次第。私はこれは例えば2人が手でポーズ決めて遊んでるみたいなイメージで描いた。例えばこれとかもそう。これはどっちかというとスミレが横向き、さっきのがこっち向きみたいなイメージだけど、これはどっちかというとさっきのがスミレをこっちにグイって寄せてるから、スミレの体は横向きに近くなってるっていうイメージです。これとかは、ルフィがこっち向き。ナミもどっちかというとこっち向きにも近しいけど、どっちかというと横向きかなっていうイメージ。これとかも結局はもうキャラの関係性を楽しく表そうみたいな。確かに。イメージで描けました。これとかも、全身入れてって3人パターンだけど、エース君が正面。で、シンディちゃんもほぼほぼ正面だけど、マルシアが完全に横向きっていうパターンです。だからこれの場合とかは、あんまり体の向きとか意識してないけど、とにかく背の高い S 君を真ん中に置くことで、低い高い低いみたいなのを意識してる。これが多分並びがちょっと違くなるとまた見え方が違うかなとは思います。絵が結構描けるようになってきて、自信がある人はぜひね、ここになってくると無限の組み合わせができるから、無限の可能性を自分の中に見出して描いてみてください。じゃあ次、これ私のちょっとおすすめの、ネタに困った人とか、ポーズどう決めていいかわかんない人に、めっちゃ今回おすすめしたいパターンなんだけども、手で文字パターンっていうのがあります。こういう手で文字パターン、みんな、どういうことって思うが、実例を見てもらったら、あれ、わかるし、新本先生これやってんなって多分思うんだけど、どういうことかというとね、手で伝えたいメッセージの字を表すっていうイメージ。例えばこれ、ご成人おめでとうってイラスト。これね、こっちの男の子が手で数字の2をイメージしてて、こっちの女の子が手で0を合わせて、20歳だから20なんよね。今ちょっと時代変わって20歳が18歳になっちゃったから、成人がね、でもこの時代は20歳、20歳だからね。同じことです。要はこれも60万にありがとう。シンディちゃんが手で6やって、エース君が手で0をやってるという。これもうネタ困った時はもう手でポーズ作ればいいのよ。そうすればポーズはね、強制的に決まってくるの。例えばこちら。これはね、ちょっとさっきたちが20万にありがとうの時。これはエース君がこっちの手で2をやってる。2本の指でね。で、こっちで0をイメージしてる。これ20のイメージで、お互いの顔に手をつけて動きを出す。みたいなイメージです。これなんかは数字じゃなくて、ラブっていう文字を見て、これ L、O、V、E みたいな。ちょっと文字書いてないとわかんない。わかんないから、あえて私は書き足したけど。これもおしゃれみたいな感じになるね。要はポーズが決まるの。何って、これを作んなきゃいけないから、ポーズを強制的に決められるのね。っていうだから、ネタに困った時に、よっしゃ、今回は文字でラブを表そうってしたらもうみんな強制的に手の動き決まるから、ちょっとこれは本当困った時私はおすすめしたいです。
じゃあ最後になります。もう最後は一番ちょっと難しいんだけども、複数人でワイワイパターンです。なるほどね。要はさっきもちょっと出てきたけど、とにかくキャラ数が増える。もうただそれだけで本当私はげんなりして嫌だ。いっぱい書かなきゃいけないもんね。そうそう。で、みんなと同じよ。言うより、ポーズがもうない。やっぱ思いつかない。その時に私がどんな絵を描いてきてたかっていうのをみんなで見ることでちょっと学びがあるかもしれないから、参考してください。はい、こちら。4人でワイワイパターンです。これは、もう直前に言ったあれと一緒。もう1作ってるよ、手で。確かに。だから、発売まであと1日の1、もう1をやるっていうのをルールに、で、今まで言ってきたのと一緒。どこかしらを密着させるっていう。ああ、確かに。だから、1人が省かれないように、どっかについてるみたいなイメージで書くようにしてます。だから、それで動きを出すようにっていうイメージで。あとはキャラの顔で表情を出してる。そう。例えばこれも発売もあと2日パターン。これも他で2よ、2。もう2。みんな2してるもん。確かに、この時は、不祥事アイドルのやつで宣伝でめっちゃ書かなきゃいけなくて、常にネタ切れだったんだね。そうだ。前からね、返したしさ、4人書かなきゃいけないなんて4人だよ。だからもう完全にこうどこかしらが触れているように。まあなんだったらこういう複数人のキャラを描くときっていうのは、こうなんだろう、これだとわかりやすいから、髪の毛がちょっと顔にかかってたりとか、頭に被ってるこういうとこ描いてあげると、なんかこうくっついてる感とかが出やすくて、可愛らしくなるんじゃないかなと思うので、ぜひなんかどっかを触れさせるというイメージで、ポーズ。難しいけどね、これとかもよくわかんないもん。確かに。でもまあ描いてみてあげてください。例えばこれ、これもううちのチャンネルキャラ総集合みたいな感じで、もう体の向きもバラバラだし、まあ、顔の向きもバラバラっていうイメージです。まあこれは、まあ、強いて意識してるとしたら、低い高いっていう、顔の高さをこういう、表すために、この並びに多分なってる。要はだから、こう、そういうことで、こう、ちょっとこう画面に動きを出すようにっていうイメージにはしてるのと、まあ、あえてみんなの顔の角度とかをちょっとこう変えて、やるようにしてるっていう感じです。やっぱ楽しいところっていうのは、それぞれのキャラが、それぞれどういう性格で、それぞれがどういう顔をするか、みたいなのが大事なんだよね。例えばこう、斎藤とかだったらもう無表情でちょっと嫌そうみたいなね。で、こう、ピードルはひょうひょうとしてるから、あんまなんもない。で、シンディちゃん元気じゃん。で、新本先生がこう、エスクに取材で、うわーみたいになってて、エスカの表情じゃない。で、こっちゃんが、何この人怖いみたいな感じで泣いてて、ドドロがガオーみたいな感じ。で、そのキャラ性を理解してあげるっていうのが大事かなと思います。そして最後これです。これは逆に今まで言ってきたのと違くて、顔が全部同じ高さにあるんだよね。本当だ、身長差全部一緒や。でもね、これはなんでかっていうと、私この絵は一番見せたかったのは洋服なんだよね。要は、これはあえて全員が同じ身長であることに意味があるみたいな感じの絵でもあるんで、私のまあ歴代ヒロイン詰め合わせみたいなイラストなんだけども、ポーズはそれぞれのキャラをイメージしてる。で、なんかこう、例えばここはこの2人で完結するようにしてたりして、実は SSB のキャラ2人だからここで完結。で、これ高校生たち3人なんだよね。で、高校生3人で完結ポーズ。で、スビラだけ1人方向違う。だからこう1人だけ違うからっていう感じで、イメージは自分の中でちょっと分けてはいるけど、まあそんな大きく一つの絵として見たときに、秋冬の服で、チェック柄で、なんかこの時期の流行が可愛い。全員ね、どっかにチェックが入ってる。チコちゃんの靴、まこちゃんのズボン、小春カバンだ、カバン、まこちゃんジャケットのセットアップ、で、チコちゃん、このシャツ、で、すみれこのスカートのインナーみたいな感じで、これ全部にチェックを入れるようにしてる。これ私がよくやる。もうファッション統一させる時の方法だけど。なるほどね。どっかしらね、ポイントで絶対入れるっていう。そうそう。で、色味も茶色とピンク紫系で統一みたいな、なんかまあそういうのがあるんだけども。おしゃれ。ただこう全員が同じポーズになっちゃうと寂しいから、こういう時も、まあちょっとポーズは変えてあげたりとか、そのキャラの性格らしい動きをしてあげることが大事かなと思うし、服を変えてあげるっていうのがだから大事。まあ服をだから見せたかったんだね。そういう感じで。ということで、まあそういう見せ方もあります。あえて顔の高さを均一にして。はいはい。見せたいものが決まってれば、そこにピックアップするためにみたいな。そういうことです。ということで、以上、実はもう10パターンの私なりの過去の実例からみんなに見せる、まあアドバイスっていうよりも、こんなの私は書いてきたよ。よかったら参考にしてねっていう動画でした。なるほどね。正直私もあんまりさ、しっかり構図とか考えて書く人間じゃないから、どっちかと構図とかよりも、見てる人がいかにそのキャラたちを見て楽しく思えるかを大
大事にしてる。やっぱ漫画家だからもあるけどさ、基本絵だけじゃなくてセリフ付きみたいな。そうそう、あったりする。あとさ、なんかその見た人がさ、あれ、この人たちって今何の会話をしてるんだろうとか、なんか今どういう状況でこんな感じになってんだろうとか、私もここに混ざりたいとかさ、この二人の関係性がエモいとか、とにかくそういうキャラ性を見せることを私はどっちかと重視してるから、確かに。そんなに凝った構図は一個も出てこなかったと思う。単にそんな構図は凝ってないけど、無理やりポーズをつけたり、そのキャラらしい仕草をさせることで違いを出してるっていうだけだったと思うんだよね。これって多分わりかしみんなもすぐね、実践できると思うの。だから、よかったらぜひみんなも参考に、ちょっと2人以上の生き生きしたイラストを描いてみてください。漫画家らしい、なんか動画だったわけ。そうだね。そう、漫画家らしかったよね。漫画家らしかった。イラスト私も漫画家らしかった。漫画家らしかった。よろしかったらチャンネル登録と高評価ボタンもよろしくお願いします。ではまた他の動画でお会いしましょう。漫画家の新本慎と。バイバーイ。